我らは賭けろうにとって己のくべきものではなかった。愛がお主を縛り、義がお主を縛り、憎悪がお主を縛る。一つ一つが相反する者同士、和を保つには、未だ叶わぬ思いを遂げ、誠にお主を導く者を知ることじゃ。 たとえ我が命が尽き果てようとも、拙者には義しかござらん。許せ、舞子。安らかに。誓いは破りませぬ、先生。 誰かおるのか？ できるぞ。
もう少しで目ん玉くり抜かれるところだったぜ。やつが武器を持ってなかったことに感謝するんだな。猫にもかなわんな。お頭には近づけ。拙者が何を超えてきたか分かるまい。お前はここでしまいじゃ。わしらは見捨てられたと思うとりました。決してありえぬ。
逃げるなら今この本気がやってやっとやつらが奴ら百姓は何も持ってねえ。チリも積もればってやつよ。小銭も集めれば大層な力。仕留めろ。その程度。侍と名乗る。仕留めろ。
刻んでやる。切り刻んでやる。もう一発じゃ。少しをへし折ってやれ。うわ。これで最後じゃ。炎が大きすぎる。他に道があるに違いない。誰もおらん。行くぞ。酒を飲みながら銭を勘定する頃じゃ。お頭は何か…ゲロウは滅びる。
旅に出ておったようだな。新たな決意に満ちておる。何を学んだつもりか知らぬが、足りぬわ。ただわしはお前をまた撃つだけのこと。我はこの地下、己のような輩が消えるまで戦い続ける。我のように優れた者は他におらぬ。ヨミはお前を…俺にはもう誰の命も奪わせぬ。それがお前の読みの深みでの決断か。さぞ苦しんだであろう。己を責めながら、我はためらいなどせぬ。ただ奪ったのだ。我が負けることは…No!
帰れ。